出ます。まずはこの呪い。うわ、めちゃくちゃ重たくなったよな。だいぶ頭突っ込むな。なんか反応するけど。流れ込みにいるのは誰ですか？よし、出た。よっしゃー、ERK ナイス。もう外れてるやん。危ない危ない。元気。はい、メジャーを濡らして、はい4日かな。はい、ありがとう。ERK で釣れると嬉しさが倍増ですね。もうちょっと大きかったらあれやけどね。まあ贅沢は言いません。地球ガイドサービスはこちらまで。